太郎です。マイクはお疲れて寝ています。それで今日から鹿島アントラーズで、はい、ウィレーやっていきたいと思います。マスターリーグですね。2014、なんて2014かっていうと、自分の好きな選手が多く揃ってるっていうのが一番の理由で、でメンバーリストを一応個人的に本当に好きなね選手を選びました。でいない選手もやっぱりタイに岩松とかタイ行ってたからいなかったりするんですけど、できるだけ、かき集めて、はい、やってみました。こんな感じですね、はい、今の選手とだいぶほとんど昔になっちゃったけど、今と昔と融合してみたいな感じですね。背番号とかはだいたい今のその番号とか、他のチームに行った時の番号とか、あとだいたい安西とかは、もし空いてなかったらこうなるだろう的な番号を選んだりとかして決めてます。はい、ではね、第一節やっていきたいと思います。はい、茨城県立鹿島サッカースタジアムです。名前変えただけなんでちょっと、違うかなって感じですけどね。あんなフェンスないし、2階建てとか若干屋根があるところに似てるけど、名前変えただけです。まあその都度、そのアウェーだったらアウェーで、そのスタジアムに名前変えていければと思います。いよいよ長きにわたるリーグ戦、本当スタメンとかも本当自分の好みで選んでるだけなんで、ちょっと実力とか、あーなんか違うなとかあってもよろしくください。本当に個人的に結構だから前の2006年ぐらいから2010年ぐらいのメンバー下になっちゃうかもしれないですけど、こんな感じですね。最近だと寺崎とかぐらい、まずは初戦で試されます。長きか、好調をアピールできるのか、新たな選手たち自分のポジションを守ることができるのか、ベテランの選手たち。ちなみに太郎あんまり上手じゃないんで、ウィリ自体はなんかそれっぽく仕上げられたらなと思います。あ、本田竹穴入れたかったんだけど、ちょっと人数とかも制限があるし、やっぱ在籍も短かったかな。いよいよその戦いの木蓋が切って脅されます。今日試合時間は5分でやってます。 J リーグディビジョン1初戦、鹿島アントラーズ対清水エスパルス。いや、待ちに待ったオープニングゲームですからね、熱い戦いを期待したいですね。内田へしっかり寄せてますよね。ここで奪われます。お前元気は清水エスパルスだね。2人で奪いに行きました。さあパースを受けてスペース出ましたね。サイドのスペースを使います。なんか2人いますよ。ヘッド、いやいや、最後合わない。あんまり元山はヘディングで見せないけど、大前上がっていく、抜けるか、石毛浮き球つながるか。元山いい打席ですね。ボールを奪います。つながりません。ノバコビッチ、ノバコビッチここで奪われました。内田、前半の22分を回りました。さあどう攻撃を組み立てるのか。あるよね、これ。なんだ、吉田広い、長いボール縦へ、マルキーニョスへ、
野沢、内田へ、柳沢へ、しっかり寄せてますよね。アライバ、このパスはキーパーへ、吉田、広い、めっちゃの箱打ち合わせてくれちゃった。井野、内田、ここは通りません。見て、本田、試合も中盤に差し掛かっていますが、今のところ両チームともにゴールはありません。いやー、よく戻ってきましたね。それ取っちゃうんだ。うん、ゲームすぐ増えるかな。長木、ここで前半終了です。5分短いな。前半0対0。七海さん、前半に変えていかがでしょう。とりあえず元山アウト、ダニーロいいですね。鹿島、ちょっと途中とかで変えていきたい。5分なんでそんな時間ないかな。高木、ここはカットされる。これをカットします。縦にボールを送ります。マルキーニョス、小笠原、アライバ、本田、杉山、大前、カットされました。大きく縦へのボール、このプレッシャー早いですよね。マルキーニョス、通るのか。このパスサイドからいいボールが入ってくるって聞いてるよ。鹿島がようやく均衡を破ります。いや、あるね。これは一瞬のスペースを見逃さず、プラスの判断ができた結果生まれたゴールと言えますね。ちょっと最後のマークが甘くなってしまいましたよね。ただ相手のパス、ポジショニングも良かったんですけどもね。なんかありそうだね。初ゴール。ありそうだね。先制ゴールが決まりました。1対0。いやー、ようやくですよね、はい、しかしここから相手が必死で攻めてくると思いますからね、気をつけたいですね、はい、そうですね。いいドリブルですね。マルキーニョス、これはクリアします。とこれを拾います。さあ鹿島、1点を先行しています。しかしまだ1点差。前線から行ってますよね、積極的に。野沢、先ほどゴールを決めている。浮き球で裏を狙う。いいボールだ。鹿島リードは1点。このまま終われば勝ち点3を手にします。野沢のシュート、本当に1点目だ。よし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 。鹿島、ダメ押しゴールとなるのか。意外と5分でも入るもんだな。ちなみに相手のレベルちゃんとワンドアップしてシュート、見事でしたね。まあファーストコントロール、トラップからシュートまでの流れ、ゴールのイメージ、はい、この辺がイメージ通りということでしょうね。そうですね。今日2点目です。柳沢との白崎インのヤコビッチ、小屋のイン、野沢にキッツゴールだけど、アウトで。鹿島としてはゲームを支配している感じがしますよね。白崎、個人的にフォワードいいなって思ってフォワードにしています。だから小屋のがね、大好きなんだよね。公式戦とか本当数試合しか出てないんだけど。うわー、面白い。抜け出しました。白崎に渡る。このボールはクリアです。試合しか行ってないけど、練習とか大前に渡ります。すげー良かったから。ここはディフェンスです。
とファールを取られます。今激しいプレーでしたね。これはカードだってきましたけど、早速開幕戦でイエローをもらってしまいました。小笠原、マルキーニョス、さあこれが最後のワンプレーになるか。受けます。スパルス、惜しくも奪われます。奪います。クエです。よしよしよし、2対0、OK、鹿島新シーズンを占う一戦で見事初勝利を挙げました。クリッパーシュートゼロ。さあ七海さん、5分だ。そうなるのか。本日の対戦何かコメントございますか。鹿島としてはそうめっちゃ今この開幕戦でしっかりと勝ち点3を奪ったあたり勝負強さを感じましたね。準備もしっかりとできてたってことですよね。そうですね。全体的に数字少なくなるね。そろそろ放送時間もなくなってきました。出るからね、今日の解説は北澤剛さん、そして七海浩さんでした。今日はお付き合いありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。J リーグディビジョン1初戦、そっかやな、鹿島出場時間短かったし、初戦をものにしました。ということで今日はこのところで終わりにして、またちょっとメンバー入れ替えたりしてやっていきたいと思います。はい、本当個人的なやつになんか好きとか好みでやってるんで、なんかごめんなさい。ご視聴ありがとうございました。